はい、お牛座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は2026年後半の運勢をお伝えしようと思ったんですけれども、その前にやはりこの夏をどう超えていくのかというところでとっても重要な惑星の動きがありますので、この7月8月9月に特化した内容で今回お届けしようと思っています。12星座共通の星の解説に関しては別の動画でしっかりと解説していますので、もうくどいぐらい話してますので、そちらもよかったらご覧になってください。そしてこの大志田さん向けの動画の中では、この7月8月9月の全体運とお仕事運と、そして恋愛運、それから人間関係という4つのテーマにおいてそれぞれにカードを引いてみますので、ちょっと長くなるかもしれないんですけど、タイムスタンプも用意しておきますので、よかったら最後までご覧いただけると嬉しいです。では行きましょう。よろしくお願いします。まず全体運からいきますね。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。全体運です。ソードのナイト逆、カップの7逆、ワンドエース、ペンタクルスのナイト、そしてカップ3の逆、カップ4、それからワンドの7逆ですね。はい、気をつけることや対策が、ペンタクルスのクイーンとワンドのキング、そしてオラクルはじゃん、ペンタクルスの8の逆ですね。なるほど、そうですかそうですか。このね2026年の6月末なんで、ほぼ7月から来年の7月まで約1年間っていうのは、ここから大志田さんにとっては本当にこの自分の人生の基盤を整えるとか、自分が落ち着く場所を見つけるとか、帰る場所を見つけるとか、そういった感じなんですね。なので家族のことや根底にあるもの、自分の人生の根底にあるものにきちんと整えていく流れがあるので、中にはいろいろ移動したりとかいろんなとこ行っていたけど、やっぱり自分が住むのはここだなみたいに、本当に住む場所を決める方もいらっしゃれば、家を整えるとかリフォームするとかもそうですし、ここで家を買おうとかもそうですし、すでにある家をここが私のいる場所だっていうところで整えようとするとか、もしくは本当に物理的な家とかは関係なく、心の状態が非常に落ち着く、深いところで安心感があるとか、家族関係のことに関して何かが目処がついたり落ち着くとか、そういった感じでとても静かで豊かな基盤が整えられようとするんですね、この1年間で。でその中でも最初のこの3ヶ月っていうのがいろんな意味でインパクトがあるんですけども、なんとなく私が星を見て感じるのは、特に7月っていうのは12星座共通のところでもたくさんお話ししたんですけど、7月ってちょっと惑星の応援があるんですね、とっても大きい。でも表面的にはいろんなことを彗星の逆行もあったりとかするので、いろんなことをごちゃごちゃ考えやすい。でも本当はすごくいい形で整えられようとしている時なんです。で8月っていうのがまたピンポイントでね、皆既日食もありますし、本当に大事なものはこれだなっていうような感覚が自分の中に生まれると思うんですね。でそのベースの上でこのカードを見た時に、そういう今が整っていくよっていう状態ではあるんですが、何をもってじゃあ安定させるかとか、何をもって落ち着くかっていった時に、まずはやはり金銭的なことだったり、自分がどれだけ安心できるか、どれだけお金を稼いでどれだけ安定できるかとか、どれだけ貯金を持てるかとか、そういったところに意識が向きそうだなって感じがしたんです。そしてなんかそのお金のことをとにかく安定させることによって自分の人生の基盤を整えようとするんだなっていうのが出ています。でそれはそれで全然悪いことでもないし、そうなんだなっていう感じなんですけど、入り口がソードのナイトなので、なんだかめちゃくちゃ頑張らなくちゃいけないって思ってる感じがするんですけど、そこまでそんなにものすごく無理して頑張らなくても大丈夫だよって感じがします。っていうのはもうオラクルがペンタクルスの8っていうのが出ていて、私から見ると逆位置ですけども、これはやっぱり日常をきちんとこなしていくっていうことなんですね。きちんと日常をこなすってことなんです。例えばどれだけなんか一発で当てるみたいな、そういう逆転ホームラン的な大きな
例えば収入を狙うとかそういうことではなく、やっぱり日常をしっかりと整えることによって自分の、精神もだし肉体もだしバイタリティもエネルギーもちゃんと整って、自分が帰る場所がある、休む場所がある、その上で生み出せるものが自然と生まれてくるよねっていうような感じなので、めちゃくちゃ頑張って無理して短期集中でやるっていうわけではないんですね。でもそうしたくなるのかなっていう感じがしました。まあね、わかりますよ。この4月の末からのこの早い動きの流れで言ったら、今ビジネスチャンスだとか、今のうちにこうしとこうみたいな気持ちにもなるとは思います。で、それはそれで楽しくできるのであれば全然いいんですけれども、今のこのカードを見ると、やはりこの春ぐらいからそうやって、じゃあ自分はしっかり頑張って何かを頑張ろうとしているんですね。でそれを温めていきたいとか、ちゃんと長く続けていくように頑張りたいと思ってるんだけど、なんか気持ちが途中でそれていくみたいな感じがありそうなんですよ。なので最初に思っていたそのめちゃくちゃ頑張らなくちゃいけないとか、これをうまくやるにはこれだけのことやらなくちゃいけないみたいな、そのプレッシャーなのか何かが自分の気持ちを萎えさせているみたいな感じがあって、客観的にね、こうやって客観的に見ると、そんなに自分にプレッシャーを与えなくても、もう今すぐそこに目の前に自分の落ち着くものがあるじゃないですかみたいな、そんな感じなんです。こう幸せになるためにもっと頑張らなくちゃとか、誰かに好かれるために、愛されるために自分をもっとこう持っていかなくちゃいけないみたいな気持ちになりがちなんですけど、そうしなくても大丈夫だよっていう、そうしなくても普遍的なものはここにあったっていう感覚だったりとか、自分が受け入れられるものはここだとか、落ち着く場所はここだみたいな、そういったものが見えてくるので、だんだんとそれが見えてくるのかなって感じがしました。なのでまずは私が思うのは、この夏っていうのはまずは自分自身を整えましょうというか、気持ちを落ち着かせましょうもそうだし、なんか無理をして何者かになろうとするのではなく、自分らしくあるってどういうことかなとか、今日も一日過ごせてよかったなみたいな、そういった感じでこう日常をきちんと回すっていうことが大事なのかなって思いましたね。何かヒントが見えてくるんじゃないかなと思いますよ。いろんな可能性がある中で、何かを焦って取ろうとする、そのことによって自分がより一層焦ってしまうみたいな感じがあるんですけど、どっしり座ってくださいと、逃げませんからみたいな、そんな感じです。運勢も普遍的なものってすぐここにある、私たちの細胞の中にあるみたいな感じで、なんか逃れようがないというか、なくしようがないものなんですよね。普遍的な愛とか存在とか命とかって、なんかそこに気がついて落ち着いていくのかなって感じがしました。それが全体的なメッセージです。でもね、ちょっと言い方を変えれば、もうどうしましょうみたいなものすごい大変な状況っていうのを体験するようなタイミングではないんですよね、この星の流れでいくと。日常は日常であるんだけど、その中で自分が何かを要するに今のうちにいいと思って焦って取ろうとすることに不安を生んでしまったりとか、自分をもっとプレッシャーを与えてしまうということで、いやいやもうすでにありますよって、その土台が整えられていますし、それが見えようとしてますよっていうメッセージだなと思いました。はい、ちょっとこれはこれで置いて、ちょっとお仕事見てみますね。仕事、はい、仕事を見てみます。この3ヶ月の仕事ね。ソードの5、ジャスティスの逆、カップの10、カップ3逆、スター逆、節制逆、ソードの10逆。はい、気をつけることや対策がカップの9とカップの4逆、そしてオラクルはエンペラーの逆ですね。へえ。お仕事ってなった時に、それなりに満足のいくお仕事をされてるんじゃないかと思うんです今。だけどどこかで何か
もう少しこうなったらいいなとか、もうちょっとこうじゃないのかなみたいな思いがあり、でもそうするためにじゃあ思い切って転職しますかとか思い切って何かをしますかっていうと、いやそういうわけでもないんですと。あのなんか今のままでとりあえずできることをやっていこうっていう形で、実際はおそらく今やってらっしゃるお仕事とか環境っていうのは恵まれているんじゃないかと思うんです。でも何かを優先したいがゆえにそうじゃないものを求めようとする。でそれがまあそういうもんですけどね、まあ、人の気持ちってね、その 100% 今の仕事が大好きでもう最高っていう人なんて本当にものすごく少ないと思いますし、どれだけ好きな仕事であったとしてもそれを仕事としてやっていくってなったらちょっと苦手なことも携わらなくちゃいけないとか、違う面も側面も見えてくるものなので、 100% 純度を持ってっていう大好きって言えないかもしれないんですけど、今の仕事も十分にお医者さんは自分の力を発揮されている。だけど何かチャンスがあったら次のとこ行きたいなとか、今のとこじゃなくてもやる方法があればそうしたいよみたいな気持ちもあったりとかして、気持ちが半分になっちゃうっていうのかな。この今のこの仕事に対してやりますっていうよりも、なんか常に違う可能性っていうのを見ながらここにいるみたいな感じがあって、それでも全然うまくいってるんですけど、なんか私が感じたのは、本来だったらもっと喜びを感じられるとか、もっと達成感だったりとか、今やってるお仕事の中での恩恵だったりやりがいっていうのを感じられるだろうなと思うんですけど、なんか気持ちがちょっと違う方向に向いてるがゆえに、それを受け取り損ねているみたいな感じがしました。例えばなんかでもその受け取れるものって本当に大きなものみたいなんですよね。めちゃくちゃ例えばの話なんですけど、例えば教師とかすごくお忙しいと思うんですよね。何か教える仕事、塾にしても先生にしても何でも、たくさんの子供を見なきゃいけないとか、宿題も出さなきゃいけないとか、添削もしなくちゃいけないとか、クラブ活動も指導しなきゃいけないとか、すごいたくさんあって、なんだけどでも一応その仕事は納得してやっている。だけど本当はなんかもっと、例えば家族との時間を持ちたいとか、自分のプライベートな時間も充実したいとかっていうのがあって、どうしようかなみたいな思っていると。なので仕事はめちゃくちゃ豊かなんだけど、違うところに家族のこととかっていうふうに意識を持ってるがゆえに、本当はこの仕事の中から感じられる、例えばですけど子どもたちからの愛情だったりとか、他の先生からの評価だったりとか、本当のやりがいだったりとか、おおこれでよかったって思うように、もう本当ガッツポーズしたくなるような、本当によかったこの仕事をやって、もうこれで私は満足ですっていうような素晴らしいものがあるのに、それを感じる暇なく次に行くみたいな、そんな感じがして。それでも成し得ているんですけど、全然事実は成し得ているので、その恩恵っていうのは全然もらえてるんだと思うんですけど、感情的に受け取り損ねているみたいな感じがしたんですよね。だから本当はカップの9でめちゃくちゃハッピーだったり、すごいやりがいだったり豊かなものっていうのはたくさんあるんですけど、なんか今のお医者さん4つぐらいしか受け取ってません、そんなことないですかみたいなそんな感じなんです。でさっき全体のところで見てもカップの4っていうのが出ていて、なんだか自分が望んでいるものをものすごい欲しいものが全部入ってくるみたいな、そういう感じではないんですけど、何かをちょっと変えればもうすでにそこにあるって感じがしたんですよ。さっきの喜びもそうだし、なのでお仕事に関しての価値ももうすでにそこにあるけど、何がそうさせてるんでしょうね。どうですかお医者さんの皆さん、なんかもっとお仕事に関してこうあらねばならないみたいな自分のプライドだったりとか、強さだったりとか能力だったりとか、もっとすごくいい仕事をしたいみたいな気持ちなのかもしれないんですけど、それに対して自分で納得してないって感じが出てるんですね。もっとなんか重要な仕事ができるはずだみたいな、そんな感じ。でも今の仕事をやってこそのその次だったりその先だったりとかするので、全然今のところでまだまだ感じられる恩恵ありますよって感じがしますし、じゃあ今のところで目いっぱいやるかってなったら、何か
気持ちの踏ん切りをつけなきゃいけないみたいな感じがあって、覚悟するっていうかな。でもそれをしたらすごいすっきりするけどなっていう感じがしました。体の中の何かが反応していて、お仕事をする上で、例えばお腹がちょっと痛くなるとか、頭が痛いとか、寝不足とか、そういうところが認めること、今の仕事を自分はやるんだ、分かったってやっていく方が、そういった体の不調っていうのもなくなるのかなっていう感じがしましたよ。どうでしょうか。何か通じるものありますでしょうか。ちょっと、恋愛運を見てみたいと思います。恋愛運ね。すでにパートナーがいらっしゃる方、もしくは片思いでも誰かとの関係性っていうので見てみますね。はい、じゃあ見てみます。どなたかとの関係ですね。恋愛運。カップの3逆、ワンドの8、ソードページ、節制逆、カップナイト逆、ソードの9逆、戦車の逆、ワンドのナイト、ワンド4。なるほどね。カップのページですね。今ね、誰とのことを見てるかわからないですけれども、そのお二人の関係性っていうので見た時に、それぞれが求めている喜びがちょっと違うんだみたいな感じがするんですね。なので相性がいいとか悪いとか、一緒になんか楽しんでるっていうよりも、それぞれが、一人は例えばゆっくりしたいんだみたいな、一人はなんか興奮したいんだみたいな、そういう思いとか、なんか求めてるものがただ違うだけで、ちょっと喜びがずれてるみたいな感じがあるんですね。だから一緒に喜ぶというよりは、それぞれのなんか喜びをそれぞれのタイミングで感じていくっていう感じがしてます。そしてお医者さんの方はなんか優しくしてあげたいっていう気持ちももちろんある、普通にあるけれども、なんかこの自分の優しさとか思いっていうものは相手には届かないんじゃないかとか、受け取ってもらえないんじゃないかっていう思いがあったりとかするから、余計なことはしないでおこうっていう気持ちもあるかもしれないし、相手の方も全然なんか本当好きとか嫌いとかそういうんじゃなくって、自分の状況に応じて向き合える時と向き合えない時があるんですみたいな感じがあって、タイミングが合えばすごくいいんですけど、タイミングが合わなかったら本当にもう誰でもダメですみたいな向き合いませんみたいな感じになっているのかなって感じがします。でもお医者さんはどっしりとした感覚とか、なんか好き嫌いだけで相手をどうこうではなく、長く関係性を続けていこうという感じがあるのか、とても相手のことも受け入れてると思いますし、そういうお医者さんを相手も受け入れてるって感じです。だからなんか相手からの方が動きがあったりなかったりっていうのが、ちょっと急に連絡が来たり連絡が来なかったり、なんかそういう感じがあって、そこにあんまり惑わされずに、お医者さんはお医者さんでどっしりしている。そしてなんか自分が思ってる愛情だったりとか優しさっていうのは、様子を見ながら出してるって感じですね。どうですかね。なのでお互いに思い合ってはいるけれど、そんなにものすごく一緒に時を過ごし、一緒に喜んで一緒の目的を持ってとかではないんだなっていう感じ。それぞれがそれぞれの時間を楽しんでいるっていう感じもあります。ただもしですけど、今アドバイスとして受けてるのが、お医者さんがこの人と関わりたかったら自分から近づいていってもいいですよっていう感じで言われてますね。ただそうするとタイミングが合えばすごくいいんですけど、そうじゃない時っていうのはもう本当に誰でもダメって感じがするので、相手の人がそうなると、なんか自分はダメなのかと思いがちだけど、そういうふうには決めつけないでくださいと言われてます。そしてカップのページっていうふうに出てるので、何か今ね、お互いの中で新しい感情とか
ちょっとしたなんか変化っていうものが生まれてきてるのかなっていう感じがするので、少しこれを様子を見てもいいんじゃないですかね。特にこの7月8月9月っていうのはお医者さんにとっては家の中とかこう自分の気持ちが落ち着くとかっていうのもあるので、その上でどのように関わっていくかっていうのが見えてくるのかなって感じがしましたよ。はい、今なんかどうでしょうもうちょっとだけ見てみますね。相手の方はどう思ってるのかな。空想。相手の方も本当はお医者さんと一緒に楽しみたいと思ってるんですね。だけどなんか自分の思うその喜びをうまく表現してないし、望みも言ってないし、なんかお医者さんが望んでることと自分が望んでることって違うよねって思ってるみたいな感じですか、相手の人はね。でお医者さんはもう純粋に楽しみたかったら楽しみましょうよ、一緒に出かけるなら出かけましょうよって感じでとても安定してるので、お医者さんがやっぱり声をかけていくというか手を差し伸べていくというか、そういう感じですごい溶け合ってとかじゃないんですけどそれぞれの個体が一緒になんだかんだ言いながら進んでいってるみたいな、そんな感じですね。だから感情的にすごい満たされてるかっていうとそうではないんですけども、でもちょっとずつそのなんかお互いの共通の喜びだったりとかそういうのがちょっとずつ見えてくるっていう感じがあるので、ちょっと様子を見て関わっていってほしいなと思いました。はい、ということでちょっと恋愛はここまでにして、その次一般的な人間関係見てみます。一般的な人間関係っていうか会社の中の人間関係も含め新しい出会いがあるのかも含めちょっと見てみますね。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。ペンタクルスの7の逆、ソード8、ソード2、カップ4、カップ4よく出てきますね。ソードの9逆、そしてストレングスの逆、そしてワンドの7逆ですね。人間関係気をつけることや、ソードのキング、そしてソードの4。オラクルはワンドのエースですね。そうですか、なるほどね。今のこの星の流れ、特に7月8月9月っていうのがどっちかっていうと表向きのなんとかっていうよりも内側のエネルギーが耕されてるみたいな時なんですね。だからこそ自分の気持ちもそうだし、家族のこととか基盤となるものとかっていうのがすごくこう強調されているので、人間関係って言った時にじゃあ新しい人と出会ってすごい盛り上がってみたいな、そういうウキウキワクワクしたなんかパーティーのようなそういう外側のエネルギーではなく、やっぱり静かに自分の中を感じてみるっていう感じがあるんです。これまで関わってきた人や仲良くしてきた人との関係の中で、自分ってこういう傾向があるなとか、自分はなんかやっぱりこういうのを求めてるかもなみたいな、そういうこう静かに自分の中を見ていくっていうのがすごく出てるんですね。でカッパの4とかっていうのも総合的なところにも出てきてましたけど、そのウキウキワクワク興奮みたいなんじゃなくて、本当に何なのかなっていう、そういうこう自分の中を探ってみる、疑ってみる、自分の感覚をもかす疑ってみるっていうようなことで出てくる感覚はあるよっていうふうに言われているので、まずはそうなんだと思います。なのでもしかしたらその関係性としていた時に全然その誰かとの関係悪いとかではないんですけれども、なんだか関係性に縛られるのが嫌だなっていう感覚とか、なんか揉めたりとかももちろんもう絶対嫌だし、その自由な感覚って何なのかなとかね、自分が自由になんか利己主義となんか自立ってどう違うのかなとか、そういうそんな感じで自分が自分らしくあって自分が好きなようにすることと他者と関わっていって生み出されるものって、なんか今は自分は何を求めてるのかな、どっちを求めてるのかなみたいなことを感じやすいなと思ったんです。なのであんまりこう
特になんですけど、この7月っていうのは全体的にとても応援されてますよ。とっても応援されてます。ただちょっとその水星の逆行でごちゃごちゃ考えやすかったりとか、あと8月っていうのも本当に大事なものは何なのかなっていうのを気づくための出来事なので、もしかしたらその自分の中で一回なんかちょっともう違うのかもみたいな、そういうもういいや人間関係なくてみたいな、そういうことを考えるのかなと思ったんですね。でもその後にようやくそこから真実が出てくるというか、でもやっぱりこの人との関係は大事にしていきたいとか、やっぱり自分は相手に対して誠実であるためには自分はこうあるべきなんだみたいなことをなんか改めてそういう思いが出てくる。そして静かにその姿勢で相手に向き合っていくっていう感じが出てます。なのですごいわちゃわちゃみたいな、すごい人間関係が豊かでわちゃわちゃっていう感じではないですね。静かに内省している。自分が本当に求めてるものは何なのかな、実はすごい疲れてたんだなみたいな、そういう感じですね。人に対して自分を整えようみたいな感じです。なんかまるでどこか瞑想の会とかに行って、例えばの話ですけど、私はやったことないですよ。なんか10日間ぐらい誰とも話さずにずっと瞑想しとくみたいな、そういうプログラムってあったりしますけど、なんかそういうイメージなんですよね。なんか静かに自分の中を見て、その中でいろんなことを感じ、いろんなことを浄化して、そして改めて人と関わるってすごいことなんだって思うみたいな。だからオラクルはワンドのエースなので、何かをそぎ落とした後のフレッシュな自分で、真実の自分で人に向き合っていくみたいな感じが出てます。なので一時的なちょっと距離を置きたくなったりとか、少し自分の中に入るっていうのがあるんだなと思いましたけど、でもそれは星の流れで見てぴったりなのでいいと思いますよ。とてもそんな感じかな。ちょっと最後にもう一枚引いてみますね。オラクルカード。ここまでのメッセージ、全体運、仕事運、人間関係、恋愛も含め、もし何かしらヒントになったよという方は、いいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えてください。はい、ちょっとね、3ヶ月の、もう一枚オラクルカード引いてみます。どうですか、このカード。セブンチャクラというカードが出てきましたが、パワー、トゥルース、コネクションということで、自分自身とつながるっていうことですね。これまさになんかさっきの瞑想してるのかな、自分の中とつながってるのかなっていう感じがしたので、はい、そういう夏なんだと思います。はい、ということで豊かに過ごせますように。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。